はこの先もAmazon と Google について触れていくと思うんですけど、同じ内容になってたので、そこは注目してやっていきたいと思います。で、まずこの本取り上げているのが Apple と Amazon と Google があるんですけど、どれもインターネットのビジネス業界において成功を収めている会社であって、インターネット志向の企業になるんですけど、インターネットとの距離感にこの3社は違いがあります。これはその本の表章に載ってたんですけど、まず Google っていうのは検索エンジンの開発だったり、広告ネットワークの拡大だったり、インターネット空間全体をメディアとして捉えてビジネスモデルを確立していて、 Amazon はそのインターネットとリアルの中間にいる感じで物販システムを構築して成功している会社です。で、今日取り上げる Apple っていうのは実際にインターネットのその空間に直接入り込まずに、どちらかというとそのインターネットという空間を利用して新しい革新的な製品を生み出していって成功している企業だと言えます。で、企業理念と企業戦略があるんですけど、企業理念って例えばお客様は神様ですみたいな、そういうのあるじゃないですか。けどアップルはそういう明確な企業理念っていうのは存在しないらしいです。けど2010年に年次報告書っていうので記載があって、いくつか企業戦略について述べられていたので、それについて取り上げていきたいと思います。で、その報告書に書かれている内容として、一つはアップルは革新的なハードウェアや周辺機器、サービスおよびインターネットの提供を通じて最高のユーザー体験を顧客に提供することを約束しますっていう内容が書かれています。まずこの最高のユーザー体験っていうのは、例えば皆さんが初めて iPhone だったりスマートフォンだったりを触った時、画面を手で動かせる時って驚いたじゃないですか。すげえ俺みたいな、俺じゃないかないじゃないですか。そういう他にないユーザー体験を提供していきます、提供することを約束しますっていうことと、あとは流通網の拡充といって効果的に多くの顧客を獲得して高品質な販売、もしくはその販売後のサポートの支援の体験を顧客に提供するような流通網を拡充しますっていう戦略です。で、これはアップルって製品を売るところとか販売店を絞り込んだりしてるじゃないですか。で、それって当初は例えば iPhone が発売されました、思ったよりも売り上げがどんどん伸びちゃって生産が追いつかないので、このお店だけで販売しますっていう捉え方がされてたんですけど、実際はその販売店を絞り込むことによってアップルの製品はここでしか取り扱ってくれない、ここでしかゲットできないっていうその製品の自体の商品価値を高めるための戦略であるそうで、そのアップルっていうブランド自体の価値も高める戦略で、結果としてアップルのその市場での競争優位性を確かなものにしたと言われます。で、この2つがメインなんですけど、上質で十分に調和の取れたデジタルライフスタイル、また生産的なソリューションを提供することでアップル独自の地位を固める戦略ということが述べられています。で、経営と製品進化の軌跡ということで、アップルの創立は1976年で、2人のスティーブさんがみたいな、こんなアップル1っていう新しいコンピューターを開発したんですけど、アップルの製品の歴史とかスティーブさんの生い立ちとかを説明してもしょうがないなと思ったのでカットしたいと思ってます。で、最近のこと、今の主要な事業についてとかやっていきたいんですけど、iMac プロジェクトって言って、iMac っていうパソコンが1998年に発表されました。で、これは、それまでもアップルがいろんなコンピューターとか機械を開発してきた中で、
低価格で一般の顧客向けの初めての一般の顧客向けのパソコンになります。でこんな感じで私たち生まれた後なんで、言われてみればこんなのもあったのかなぐらいなんですけど、デザイン的にも半透明な青いプラスチックを使っていて他の企業との差別化が図られています。でこの iMac っていうパソコンがどんどんシリーズ化されて進化していくんですけど、スティーブ・ジョブズさんはですね、これアップルの事業の中心がこの iMac プロジェクトで売り上げとかもパソコンに依存しちゃってると。でそれを解消したいってことで新しく踏み込んだ事業が iPod です。で、2000年に iTunes っていう音楽再生管理ソフトを発表して、その後 iPod を発売していろいろ iPod mini だとか iPod Nano とかシリーズ化されたと思うんですけど、その当時において他の MP3 プレイヤーとは容量の大きさも全然違ったことと、あとその後にその iPod の事業を後押しするために iTunes Music Store が開発されたんですけど、でその皆さん想像できると思うんですけど、その iTunes Music Store のインターフェースとか、あとは、楽曲数とかも他社に比べて、結構差別化して、当時の音楽業界のトップ5の会社と協力してたそうで、楽曲も豊富だったことで成功したと言われまして、この両方において言えるのは、デザインはアップルの独特なものだと思うんですけど、機能とかにおいて差別化を図ったことで、この iPod が新しくアップルのコア事業として確立して、今度次また携帯電話事業に参入しようということになります。2007年に iPhone が発表されました。でこれも皆さんが知っている通りで、デザイン性とか操作性、利便性も他の携帯に比べて明らかに優れているものだったことと、あと OS に MacOS っていうのを使ったことで使ってたんですけど、範囲の経済を利用した多角化戦略であるということができます。範囲の経済は皆さん理解、私は分からなかったです。で、範囲の経済っていうのは、同じ一つの経営資源、例えばアップルの技術とか、人材もそうですけど、あとは生産設備とか、その一つのものを複数の事業だったり複数の製品で共有し合うことで効率性を高めることになります。でこの場合は OS っていうもともとアップルの強みがあったので、それを携帯電話の事業にも持ち込んでことで、携帯電話だけじゃなくて、その後にはテレビ事業、Apple TV だとか、タブレット PC、iPad とかにつながってくるんですけど、この Apple の持ってる経営資源を持っていろんな事業に参入していきました。で、その範囲の経済っていうので、共有可能な経営資源っていうのは、さっきも言ったスキルだったり技術だったり、あとは生産設備、販売チャンネルとかいろいろあるんですけど、もう一つ言えるのがブランドも同じことが言えて、アップルっていうブランドがその時点ですでに確立されていて、そのアップルっていうブランドを共有することで新しい製品も認知度もすぐ上がるし、アップルっていうブランド力があるので、顧客も集まるっていう戦略になります。で、これまた飛ぶんですけど、本の序章に書いてあったところで、インターネットビジネス業界で持続的な成功を収めるために必要なものが2つ書いてあって、1つはイノベーションを生み出すテクノロジー能力。これは十分にアップルにはあったがゆえに成功したと思うんですけど、もう1つが消費者の価値観を変えるほどのブランド力で、さっき最初に言ったように、例えば流通経路の絞り込みだとか、あとブランドを利用していろんな製品を開発してきたこととか、このアップルっていう自分の会社のブランド化において、特化していたから成功しているのかなと思います。
で今現在アップルの事業の中心としてこの4つが挙げられます。これは割合が書いてあるんですけど、2010年の時点のアップルの事業別売上高の構成にもなっていて、この iPhone 左上 iPhone 関連事業っていうのは iPhone 製品自体とその他 iPhone 関連アクセサリー系とかもろもろ含めた売上になります。で、アップルはOS とかアプリとかを全て自社開発していて、でそれを全て垂直統合することで製品それぞれの性能を最大限に引き出してきて、いろんな多くのイノベーションを生み出してきたんですけど、イノベーションといっても新しいものもいつかは当たり前なものになってしまいますよね。 iPod とか今あって当たり前だし、なんなら iPod じゃなくても MP3 プレイヤーっていっぱいあるじゃないですか。だからそこにおける課題としてその当たり前になってしまうこと、コモディティ化っていうんですけど、製品を選ぶ基準として最初こういうものが欲しいな、でも市場に出てないなって時に iPhone がポンって出てきたらそれはみんなも食いつくじゃないですか。機能で最初選ぶんですけど、同じようなものがどんどん市場にいくつも出てくると今度信頼性を判断基準になるんですね。でもその製品をメーカーがどんどん改良していく上に、その上で市場の信頼性におけるニーズが満たされたときに今度利便性っていうものが判断基準になります。でさらにその市場のニーズを全て満たしていくと、今度はじゃあもうどれも便利だし同じような感じだし結局値段じゃないっていう感じで価格が判断基準になってくるんですけど、それを避けるために、iPhone とか iPad ってどんどん毎回新しいのも出てて機能も向上したり性能レベルでも向上見込めるんですけど、今現在だと例えば iPod とかもちょっとコモディティ化の恐れがあるんじゃないかって言われてて、でじゃあそこに iPod とか PC 事業に今まで通り投資をしてどんどん新しいものを生み出していくのか、もしくは投資を中止して投資回収に回るのかっていうタイミングとかを考えることが課題と言われています。以上です。